はい、みなさん、どうも、めまりさくらです。はい、ということで今日はですね、こういう格好をしております。帽子とこういう感じね。はい、よくわかんないと思うけど、今日は何をしに行くかと言いますと、あの年末年始とこう過ごしてきたじゃないですか。それでやっぱ私ね、運動不足なんですよ今、めちゃくちゃ。そう、すごい、まあジムとかね通ってはいるんですけど、それでも運動不足なので、今日はつくしのアスレチックというところで体を動かしていきたいと思います。イエーイ。はい、でそこはなんか大人もね子供も遊べるアスレチックがあって、で私はそういうとこめちゃくちゃ苦手なので、今日はこう体力作りみたいな感じで、そのなんだろう、自分の体力を試していきたいなと思います。で私は四肢体幹機能障害といって、手と足に麻痺があって、普段移動は車椅子で行ってるんですけど、でまぁ、ちょっとした距離、まぁ、コンビニとかね、狭いコンビニとかは車椅子止めて杖で歩いたりもできるんですけど、でお家の中では壁伝いで生活してるので、まあアスレチックはまあこう捕まりながら、まあ、杖とかは使わずに遊具、そのアスレチックに捕まりながらやっていく形にはなると思うんですけど、まあどこまでできるのかっていうのをちょっと見ていきたいと思います。はい、楽しみ。なんかね、水のコースとかもあるみたいなので、全部着替えも持っていきます。ということで早速やっていきましょう。それでは早速スタート。はい、ということで筑紫野のフィールドアスレチックに来ました。はい、ということでゆっくりとねアスレチックを楽しんでいきたいと思います。すごい坂。こちらがエリアマップでございます。めっちゃ広いね。そうで、今ここのスタート地点にいるので、ここから 1,2,3 とこうやっていきたいと思います。はい、エリア内に入ってきました。今めっちゃ坂怖かったけど、こんな感じで一番最初のエリアですね。車椅子のままではちょっと難しいかなっていう感じです。杖で降りて手動なので運んでもらいたいと思います。一応ね、道はあるからね、転がしてはいけそうな感じです。めっちゃ滑るこれ、やばい。終わる気しかしない。行くよー。垂直に杖を置くと、ああ、怖い、怖い。第1弾で終わってしまえた。怖い、高い、高い。ここら辺まで行きました。え、違う。え、じゃあ ここか。ここら辺まで行きました。次。はい、次2番行きます。はい、じゃんじゃん行きますよ。これ杖置かないとダメだね。杖を置いて、足が上がらない。よっしゃ、やばい、怖い。手さえ離さなければ死なないよね。よいしょ、やっほーい。もう怖い、高い。Ta-da-da!
まで来たなり。あー長い道のりだったよ。なんだかんだ10分15分ぐらいこのエリアにいるんだ。ずっと無理だね。無理。降ります。ここからお。はい、ということで次のエリアというかちょっと寄り道、この滑り台を滑っていきたいと思います。見てこれがやばいな。とにかく急垂直です。これヒューみたいな感じ。二山越えます。じゃあやっていきます。はい、こんな感じです。靴を脱いで滑ってくださいってことだったので靴を脱ぎました。え、怖いな。え、どうやって滑るの。上でね、2分ぐらい待機した。頑張りました。めっちゃ泥だらけ。さあ、お尻真っ黒。お尻真っ黒。やばい、あの滑り台怖い。これフィッシャーズさんがやってたんだけどめっちゃ怖かった。スルッて滑るみたいよ。なんか横ちゃんと掴めばいける。怖い、痛かった。じゃあここ降りるよ。次6番なんですけど、なんか上下の鐘をつくアスレチックみたいで、丸太の上に立ってなんか上のあの丸太でなんかカーンって鳴らして、下の丸太でも揺らしながらカーンって鳴らすらしいです。さあやっていこう。あ、難易度高そう。鳴らすらしい。これをこっちで、こっちはこっちに鳴らす。うわ、なんか持ちにくい。ここも取った。ダメか。まずは乗る。よいしょ。やばい。いや、普通に無理。普通に無理。普通に。やばい。普通に無理なんだけど。よいしょ。地味な音がする。地味な音がするよ。最高。これは本当は立ってやるみたい。やばい、なったい。おーおーおー、うるさ。はい、疲れた。
次は13番の線路渡りやっていきたいと思います。こちらもちょっと今までとはちょっと違う感じなんで、丸太をね渡るらしいんですよ。これちょっと行ける気がしませんが、トライトライ。やりたかったこと食べてみよう。あら怖っ、怖いですね。自分で難易度上げてるんだけど、怖い、なんか全部揺れちゃったんだけど、ちょっとよいしょ。はい、はい、怖い、怖いよ、やばい、こちらじゃじゃーん、水ゾーンでございます。イエーイ、はい、水ゾーンですね。カメラマンさんちょっと寒いみたいなんで、私が一人でクリアしたいと思います。あーやばい、あーストップストップストップ、ちょっと待って、距離があるやばい、降りてしまったよ。結構怖いねこれ、ちょっと頭から落ちるかと思った。揺れる揺れる、あー終わった。頼む、頑張れ頑張れ、私
バランスを。おー、ナイス、イエーイ、戻ってきた。あー、いい旅だった。バイバーイ。はい、ということで帰ってまいりました。はい、今日はアスレチックにチャレンジしてきました。はい、初めてねアスレチックチャレンジしたんですけど、結構しんどかったです。明日多分筋肉痛だなっていう感じがあります。で、今日は手動の車椅子で行ったので、それもあってねすっごい疲れました。はい、いい運動になったのかなと思います。はい、ぜひねつくしのフィールドアスレチック、そう、めちゃくちゃ広いから、うん、あの大人900円で子供、あ、わかんないけど、そう、大人900円で、そう、めっちゃいい運動になるから、ぜひぜひ行ってみてください。はい、立位が保てて、ちょっとこう捕まってバランスが取れる状態だったら楽しめるかなって思います。だ、完全に歩けない方だと厳しいですけど、そう、多分ね週末とかは混んでるからあれだと思うんですけど、そう、今日は平日だったんですが、めちゃくちゃ空いてて、だから後ろを気にせずにねできたのが良かったかなと思います。今日はこの辺で終わりたいと思います。ちょっと良かったなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次のさくらチャンネルでお会いしましょう。せーの、バイバーイ。